はい、皆さんこんにちは、大塚健二です。今回はですね、僕の中学時代の話をしたいと思います。もう10年以上前の話ですね。僕ですね、中学時代は陸上部に入っていたんですよ。短距離専門で、まあ 100m とか 200m とかその辺を走ってたんですけれども、宝塚市内の大会で最高が2位、阪神地区の大会で最高12位で、 4×100m リレーでは兵庫県の通信陸上大会に出場もしました。あれ確か加古川かどっかだったんだけどね、大会が、通信大会、宝塚から加古川までめっちゃ朝早くからすんごい遠くまでね、行ったわけなんですけどね、約12秒のために。ちなみにね、部活の先輩には、まあ、誰とは言いませんけれども、トリプルスリー3回取った人がいましたね。まあ、その先輩はね、外の野球チームに入りながら学校では陸上部に入っていたっていう人なんですけれども、めちゃくちゃ足速くて、僕一瞬走ったことあるんですけど、まあ言ったら市内2位の僕もね、めちゃくちゃもう引き離されていくわけですよ、どんどん。そりゃ盗塁を取るわって納得します、本当に。陸上部時代の写真がありますね、これ。髪よ本当に。いやね、僕昔からね、前髪ないんすよね。いや、まあまあ中学の時はね、ちょっと髪伸ばしてみたりとかもね、したんですよね。これ走ったら意味ないっすね、これ。こんな感じでね、これはさっき言った加古川の通信陸上大会にリレーの選手で出場した時の写真ですけどもね、まあまあこんなことをしてたわけですよ。まあそれね、今回の、まあ、タイトルにある話ですよね。最初の違和感はね、中1の秋ぐらいに走り幅跳びの練習をしていたんですよ、僕。最初ね、100m 走とかと一緒に、まあ、走り幅跳びとかの練習も僕同時にしてたんですね。で、その幅跳びの練習で着地した後に腰にすんごい痛みが来たんですよ。まあ、最初はね、普通にじっくり腰かなんかかなと思って、近くの整骨院かな行って、痛み止めの注射をしてもらって、で湿布貼って、で放置してたんですよね。で、まあそれでね、日常生活には普通にすぐ戻れて、でしばらくしても陸上の練習も全然戻れるようになったんで、まあだから大してね、その時は気にしてなかったんですけれども、その翌年ですよね、中2の夏ぐらいです。夏休みね、普通にトレーニングしてたら、なんかもうじわじわと腰に激痛が来るようになって、わりかしとんでもない痛みだったんですよね。本当にもうこれね、言葉で伝えるの結構難しいんですけど、なんかね、もうジーンってくる痛みっていうのかな、鈍い痛みなんですよね。それでもうなんか重いものとかも持てないし、腰を入れて持つみたいなことが全然できなくなってきたんですよ。で、まあ夏休みが終わったぐらいかな、もうそれぐらいの状況になっちゃって、で2学期って運動会あるじゃないですか。まあ中学なんで体育大会ですよね。僕だから陸上部の選手だったわけですから、体育大会ってもうめっちゃ大事なわけですよね。もうクラスの命運がかかってるわけですよ、そこに。なのでそれまではもう病院で精密検査とかせずに、もう痛み止めだけでなんとかやってたんですよ。もう注射打ちまくってみたいな。で無理やりもう体育大会は出たんです。ただもうそれはもう本当に先生とかにも事情を話して、綱引きとか、あと何があったかな、オーナーとかかな、もうそういうのをもう全部出場辞退みたいな、もう走る競技にだけ特化して練習も含めてもうやらせてもらったんですね。でなんとかリレー 100m ぐらい走って、でようやくちょっと大きめの病院で精密検査をしたんですよね。MRI とか CT とかもうそういうのをめっちゃ取っていくわけですよ。ただまあ脳とかそんなんじゃないので顔までは覆わないんですよね。MRI の機械でもうそんなめっちゃ時間かからないんですよ。このもうこの辺って決まってるんで。だからね、学校も早退とかして、その担当の先生がいる時間目指しておばとかに迎えに来てもらったね、車で。父は仕事だったんで、それで学校に車で迎えに来てもらって、そのまま病院直行みたいな感じでね、もうなんか大変な状況になってました。なんせね、もう体育大会走った後もう動けなくなっちゃって、閉会式とか僕歩けなくなっちゃったんですよ、本当に。それぐらい痛くて、だからもう終了後歩くのもやっとです、普通に歩くのも。
もうクラスの旗みたいなのがあったんですけど、その旗を杖代わりにして階段登ったんですよね。でまあそんなこんなで、その病院の精密検査の結果、第五腰椎分離滑り症っていう、まあ聞き慣れない症状ですよね。あの椎間板ヘルニアとかとはまた違うんですよ。でも割とメカニズムは似通ってて、第五腰椎っていう背骨、腰近くの背骨があって、それが分離してずれちゃってるわけですよね。そのずれた結果、神経を圧迫して痛みを出しているっていう、そういう症状だったらしいんです。まあちょっと当時の記憶なんでね、あんまり詳しいこと覚えてないんですけど、その時言われたのが、もう二度と元のようには走れないって言われたんですよ。もう当時14歳とかですよ。僕13歳14歳ぐらいですよ。もうね、その陸上選手としてもうショックでしたよね本当に。いやもうだから絶望ですよもう今シーズン絶望みたいな感じです。しかももう陸上なんて、ね、部活なわけだから3年間ないぐらいじゃないですか、本当に選手の間って。もうだからそれまではね、陸上で高校とか行こうと思ってたんですけど、これはもう無理だなってその時思って、すんごい絶望したのね、覚えてます。でもう仕方ないから、コルセットっていう、あの腰にねこうつける補助具っていうのかな、まあ矯正ギブスに近いのかな、なんかそういうのを作るっつって、あの実際なんか紙一枚隔てて石膏をこう塗っていって型を取っていくんですよね。でその型を取ってコルセット作るのも特注じゃないですか。5万円ぐらいコルセット代だけでかかるっていう、腰だけですよ、腰だけを覆うコルセットで5万円するんですよ。もう凄まじいなって思いながら。でも体育、学校の体育半年間見学です。もうあの冬場にかけてですね、もうずっと見学です。みんながサッカーしたりとか、あとまあ持久走とかですね、冬なので、そういうのずっと見学して、でも成績はレポートをバッと書いて、それでまあつけてもらいました。まあだからあの3は確保できてました体育一切参加してなかったですけど、レポートでなんとかなりましたね。でも4階とかの教室とかも上がれないんで、階段でもうエレベーター使わせてもらって、それで上がってましたよね。で部活ももちろん見学ですし、もう陸上なんかも一切できないですから、もうずっと見守ってました。本当にもう退部とかも考えても、見てるのも辛いじゃないですかもう復帰してももう半年もできないかもしれないしってなって、もう退部したいっていう風にね、担任の先生とか、あと陸上部の顧問の先生とかに言ったんですけど、まあ、結局陸上部の顧問の先生、すごいもう1年の時からずっと担当してくれてた先生、もう事情もすごいよく知ってくださってる方だったんですけれども、もうマネージャーという形でも何でもいいから残ってくれって言われて、中学の部活にマネージャーって基本ないじゃないですか。まあ私学とかだったら分かんないけど、公立だったらないんですよ。でもうそういう職をあえて作ってでも残ってくれって言われて、もうその時ね、もう正直嬉しかったですよね。もう何にも部活に貢献できない自分を、もうなんか残っててくれって言ってくれて、それでね、練習のノート記録とか取るのとかを先生にちょっと任せてもらって手伝ったりとか、練習のプログラム考えたりとか、そういうのをまあちょこちょこっとねやらせてもらったりとか、あとはまあ後輩のねちょっとした指導とかもやったりとかして、それでね、リハビリと並行して冬場を、まあ、乗り切っていったっていう感じですね。まあその間の治療もね、まあ正直すんごいきついリハビリとかなかったんですよ、物理的なね。なんですけど、まあ言ったら精神的にすんごい厳しいですよね。ほとんどもう腰が動かないっていうことは、体がほとんど動かせないわけですよ。なので体動かすってなったら、もうほとんどベッドの上とかで寝た状態とかで動かすわけですね。あとはランニングマシンみたいなのはあるんですけど、走るのはダメっていうので、本当歩く練習、いや普段から歩いてるっちゅうねんって思いながらそんなのをしたりとか、あとはね腰の周りにちょっと
だから筋肉をつけて、あの衝撃を緩和するために腰に負担がかからないように腰の筋肉をつけるみたいなね、そんなことをベッドの上でねずっとやってましたね。いや14歳の中学生には辛いですよ本当に。でね、もうそれでもねなかなか痛みがやっぱり取れなくて、リハビリ担当も合わせると6人ぐらいの医者たらい回しにされたんですよね本当に。もういろんなその病院の外来の先生とか、あとそこからの紹介の病院とかもいろんなところ回って、僕の治療6人ぐらいでやってたんです。医者どんだけ重症やねんって思いながらね。もう本当外来で初めて僕のレントゲン写真見た先生なんかもはや笑い出しましたからね、これひどいですねみたいな感じで、それぐらいひどかったらしいです。で、あのその病院のすんごい、そういう脊椎とか外来の先生ですんごい脊椎のメインの方みたいなのが週1回だけ来られてたんですよね。でその先生に結局あの院長から投げられて、でその先生にめっちゃ詳しく調べてもらったんですよ。なんか他の病院にもっと細かく診断できる CT があるからっていうので、なんか別の病院に行って CT だけ取ってとかそういうのをやって、でそのメインの先生に見てもらったところ、第五腰椎だけじゃなくて第四腰椎も分離してるっていうことが判明したんです。それがねパッとレントゲン見るだけじゃわからないようなすんごい細かいところを分離してたんですよ。で激痛の要因は実はそっちだったんですよ。第五腰椎じゃなくて第四腰椎のせいだっていうのが分かって、でそこからね、まあリハビリの方針とかで治療の方針とか考えていくわけなんですけれども、6人先生がいるわけじゃないですか。切るか切らないかで先生方ですんごい意見が割れたんですよ。で言ったら中学2年生ってまだ骨が伸びる可能性があると、それだったら切らない方がいいって、結局切ったところでボルト固定なんですよね、言ったら骨がもう分離しないように。でボルト固定しちゃったらあのそこの部分の骨はもう伸びないじゃないですか、固定しちゃうから。その辺の懸念がやっぱあったらしくて、でもやっぱり完治させる方向で行くんだったら切った方がいいと。いやもう僕もね、もう親とかにも相談したりとかして、もうどうすりゃいいんだろうってね、本当に14歳にしても腰のことでこんなに悩むなんてもう思いもしなかったよっていうぐらいね、もう悩んで悩んででしたけどね。まあ、結局最終的にはもう僕も自分で決めて、まあ手術をせず、だから完治を目指さずリハビリでとりあえず走れる状況にまで持っていこうという方針になったんですよ。だからもうコルセットとかもあのちょっと微調整とかして第四腰椎までもうちゃんとカバーして、でまあそれに合わせたリハビリに変えていって、でまあ痛みはね結局分かったところでそんな消えるわけでもないし、それでもう半年間ぐらいね不自由な生活を続けました。あの中学はね、あの公立だったこともあって掃除は全員でだったんですけど、自分の机運べないんで、もうあの仲いい友達、力持ちの友達にね運んでもらってましたね。いやもう申し訳なかったですね本当に。いやもうでも本当ね、腰を入れるっていうのできる状態じゃなかったんですよね。もうとにかくできそうなことであっても腰に一切負担をかけちゃダメみたいな、もうそんなね半年間でした。でまあもう冬のトレーニングも一切できない中で、3年生になって、で3年の多分5月ぐらいだったと思うんですよね、尼崎での阪神の記録会、大会じゃなくて普通の記録会で復帰をしたんですよ。その復帰戦でまあ多少追い風はあったんですけれども 100m のベストタイムを出したんですよね。確かあれが12秒44だったかな、41かな、覚えてない。中2の時のベストが12秒66だったんですよ、確か阪神地区12位になった時が。だから12秒41だったかな多分。それをまあ復帰戦で出して、まあ、なんとか復帰できたなって感じで、結局まあ夢の11秒台には届かず、中学でもう陸上を引退するっていうことに
決めたんですね。もう高校ではやめておこうと思って。でね、今でもね時々痛むんですよね、やっぱり冬場とか。もうこれからの季節が怖いですよね、だからやっぱりね冬はね、なんか筋肉も硬直するし、で骨も多分影響受けやすいんでしょうね、寒くなると。でね、一応手足とかにちょっと長いことしびれが出たりとか、普通の姿勢してた状態でね、しびれとか出たらもう手術みたいな感じのことはやっぱり言われますね。今ではもう定期的に病院通ったりはしてないんですけれども、もうやっぱりビクビクしてます。まあ、だからね、今でもやっぱり重いもの持つのとか、あと坂道早歩きで歩いたりとかするのはね、ちょっと気使う部分はありますよね。まあ言っても多少のね運動とかね、本当体育のレベルとかだったら全然問題ないんですよ。普通に自転車とかも乗ってますしね、だから基本的にはねもうほとんど問題ないのかなとは思ってます。はい、というね、今日ちょっと暗い話になりましたけど、僕の中学時代のね腰をやらかした話でした。まあ、スポーツにね怪我はつきものということで、スポーツやってる方々はね、体に十分気をつけていただいて、無理のない程度にかなと思います。この動画気に入っていただけましたら、高評価チャンネル登録ぜひお願いいたします。最後までご視聴ありがとうございました。大塚健二でした。